れた式最終全部正しいついたら最高だったんですけどね。なんかバイザー付き PC、はい、ちょっと始動してみたいと思います。全然温まってない状態です。4月の25日です。鍵、1段階で ACC にするとメーターランプつきます。ポジションつきます。テールもついてるかな。テールついてない。ついてない。テールついてない。もう一回回します。本日はヘッドランプつきます。ということはテールにつきます。ハンドルで。はい、エンジンをかける前に、よいしょ、ニュートラル確認、オイルランプ、はい、今ね、6時、4月26日です。はい、で、チョーク引きます。チョーク引きます。ちょっと戻っちゃいます。引きました。で、1回、2回、3回。これで強制的にガソリンを送るという形。ここでスタートボタンと、これは何スイッチ、いいか。ですので、これを押します。いきますよ。よっ戻してあげました。4分の1ほど上げちゃったので下げようと思います。エンジンの揺れがたまらないっていう方いますよね。ラバーマウントのなんかちょうどこのカバ車が回っててちょうどいい。ちょっとこのまましばらくエンジン温めたいと思います。2分ほど経ちました。
ます。押してみます。
シャミはどうやったら治るんですかね。くしゃみ今12分ほどアイドリングしてるんですけど、もっと上げる。そんなことないです。だいぶ上向かないとダメっぽい。おお、来た。俺のお腹が邪魔をしてる。あ、そう、こうがいいですけど、こうなら、あら、こうならいいんじゃない。よいしょ。おう、そこで前に帰りましょう。はい、行きましょう。